皆さんこんにちは。オンラインウォッチアカデミーの藤本です。今日の、皆さんに紹介したいものを、今からご覧に入れます。今回はドライバーを紹介します。ドライバーはですね、時計修理にとって欠かせない大事なツールの一つですけども、世の中にたくさん種類があるので、非常にね、迷うと思います。迷うので今日はですね、特徴をですね、一個一個紹介をしていきます。まず最初にね、目にするのがこの名工社の5本組のドライバーです。これ2000数百円で手に入る、そういう、買いやすい値段になってるんですけれども、これ中にいろんなサイズ別をですね、色で分けて、すぐにわかるような工夫がされています。内容はこういうドライバーです。頭に、こういう赤い色のね、部品があって、その上にはですね、回転するための部品がついています。仕組みが。時計用のドライバーっていうのは一般のドライバーと違って、持ち方がこういう風に利き手で、回します。この時に回転させやすいように頭には必ず、回転するヘッドがついています。これ大きな特徴です。で、この名工社のドライバー、買いやすくて、とても皆さんにお勧めできる、理由の一つに、先端の素材が柔らかいです。一般的な時計ドライバーと比べて。ですので、修正、例えば曲がった、欠けた、変形したっていう時には、修正する方法がね、こう、簡単な、そういうね、メリットもありますので、選択肢の一つにぜひ入れてみてください。次に紹介するのが、最近ね、目にするのが、このパッケージです。スクリュードライバーセットと書いてありますが、これ実は韓国製なんです。韓国製で6本入っているんですが、値段が7000数百円、8000円弱ですかね。とても、内容は充実している割には、お求めやすい、そういう内容になっています。これのメリット、ちょっと紹介すると、本体はね、もちろんね、綺麗な色分けであるんですけども、替えの芯が入ってるんですね。替え芯っていうのは、ドライバー本体に対して先端が交換できる、そういう特徴があります。今回は、水性のものもちょっと紹介します。私がですね、今から20数年前初めて時計の工具を買った時の、うちの一つがこのベルジョンのドライバーです。先ほど韓国のもそうだったんですが、水性のドライバーの特徴の一つに、先端が替刃式になってます。替刃式っていうのは、こうやって横を見るとですね、芋ネジと呼ばれる小さなネジで刃を固定できるようになってるんですね。ですので、何かのきっかけで先端を交換するって言った時には、この芋ネジを緩めて差し替える、そういう仕組みがあります。それと、回転するヘッドも当然あるんですけども、滑らかです。20数年前はこのドライバーがね、非常にポピュラーだったんですが、最近はですね、少し進化しました。普段私が使ってるドライバーは、こちらになります。同じ水性なんですけれども、メーカーはホロテックと言います。ホロテック。先端が替刃式になっているのはもちろんなんですが、頭のこの回転するヘッド、非常に滑らかです。なんでかっていうと、これね、うまく伝わるといいんですけども、この緑色の回転するヘッドと本体の間にベアリングと呼ばれる小さな摩擦を減らすための工夫があるんですね。もうちょっと前に拡大してみます。見えるかな？ちょっと難しいですけども、今角度によって見える丸いベアリングが回転を滑らかにするための工夫です。これがあるとないとで非常に回し心地が違うので、正確なネジ締めトルクで部品を回すことができる、固定することができる、そういうね、大きな特徴があります。9本セットで値段がですね、24000円ちょっとしますけれども、私たちプロが、使うときに非常にね、頼りになるツールの一つです。まあ、便利な反面、ちょっとお手入れだったり、メンテナンスは注意が必要です。なかなか
一般の人が簡単にできるっていうものではないんですが、非常にね、頼りになるツールなので、いつかこういったものに、挑戦してみていいかなと。今までね、買った工具がね、たくさんあるんで、手元にはね、他にも、今回紹介してなかったドライバーセットがありますが、もしね、興味があったら、私たちのサイトの方に、ご覧ください。ありがとうございました。